立原正明は朝鮮半島出身の日本の小説家、随筆家、詩人、編集者。1926年1月6日、朝鮮継承北道安東軍生まれ、早稲田大学専門部国文化中隊。小林秀夫を導き手として、世阿弥の芸術論や洋曲をはじめとする中世の日本文学に深く沈遷し、中世を自らの創作活動の原点とした。 父の病没後、母が土日したのを受け、日本に定住。庭文遊主催の文学者に参加し、小説を書き始める。滝木の剣が先が、芥川賞、漆の花が、直木賞候補となり、自らを、純文学と大衆文学の両党使いと称して、流行作家となる。1966年、白い決死で、第55回、直木賞を受賞。 大人の愛を描いた小説で人気を集めた。編集者としても、同人文芸誌《再観光の中軸を担い、また、第七次、早稲田文学の編集長を務めるなどし、吉田と子、古い義吉ら多くの作家、評論家を世に送った。食道癌で亡くなる2ヶ月前に、ペンネームだった立原正明ーキへの正式な解明が認められ、本名になった。美食家としても、 有名だったが、小島正次郎の美食随筆に対しては、味なんか何もわからない人だと徹底的にこきをおろした。また、喧嘩っ早い性格でもあり、新庁舎の屋上で、三島由紀男と決闘するも、寸前で、三島が退いてことなきを得た。代表作に、冬の旅、残りの雪、冬の片身になど、ひすれば、花、日本の庭など、随筆も多い。 門川書店より全集が1980年代と1990年代に2度、刊行された。小学館より、立原正明電子全集、全26巻が配信中。1926年1月、金高志分、慶恩殿の子として、朝鮮継承北道安東軍西高面寺街道に、生まれ、ヌケイと名付けられた。父は、天頭山大鳥亭寺の僧とされる。 実質の年譜によると、父母ともに、日韓婚結で、父は、李朝末期の貴族より出て、金池家に養子にやられ、はじめ軍人、後前奏になったとあるが、その事実はない。1931年7月、5歳の時に、父が死去。1935年、母と弟と、イ夫妹が横須賀に移り住んだため、継承北道亀尾町の医師で、 母の実定の剣安氏明のもとへ預けられた。1937年、母の再婚先の野村家に移り野村慎太郎と名乗り、木の笠神城高等小学校神城家に転入。1939年、横須賀市立商業学校に進み、文学や仏典に親しむようになる。1940年、創始改名により、金井正明となる。1942年、 後に妻となる、日本人女性、米本光代と知り合う。1945年、早稲田大学法律学科に入学するが、勤労動員に追われる。翌年に、小説家を志し、国文化の長考生となる。大学の創作研究会検証小説に応募し、学習で入選するが、原稿は、行方不明になってしまい、発刊もされなかったので、幻の少女作となった。 1947年により、米本光代と結婚したことを受け、日本へ帰化。相手方の性をとって、米本正明となる。1948年7月、長男寺を誕生と共に、婚姻届を提出。日本の古典、特に中世の古典に強く惹かれ、農、陶磁器、日本庭園などを好み、世阿弥の風刺家伝で、作家としてのあり方を学ぶ。 小説を本格的に書き始める。1949年2月発行の民族雑誌、自由朝鮮に短編小説、ある不死を兼ねた抜け名義で発表。1951年に庭文優主催の文学者に載った、バンカーあるいは別れの曲は、現存する最初の作品である。この時に名乗ったペンネーム、立原正明が、生涯を通した名乗りとなる。 1953年4月、長女勘探場。1961年、8月の午後と4つの短編で、第2回近代文学賞を受賞。1964年、慎重に発表した、滝技能が、芥川賞候補となり、単行本として出版された初の作品となった。同年11月、同人雑誌。 西後1967年まで観光することとなる。1965年には県が先で、再び芥川賞候補になるとともに、別冊文芸春秋第93号に発表した漆の花は直木賞候補となり、第94号に発表した白い消しで翌年の直木賞を受賞した。1968年より第7次、早稲田文学編集長を務める。 同年初の新聞連載小説、冬の旅を読売新聞にて開始。1973年から日本経済新聞で残りの雪を連載。その後、日経映画社東京12チャンネルによってテレビドラマ化される。同年29年ぶりに韓国を訪ねる。1976年芸術新潮に日本の庭連載。 1977年、日本経済新聞に春の鐘を連載。1979年、読売新聞でその年の冬の連載を開始するが体調を損ねる。1980年、書き下ろし小説、キロを発表するが4月に聖路加国際病院に入院。6月に戸籍名も立原正明と改めたが、その2ヶ月後の8月12日、 国立癌センターにおいて、食道癌により死去。54歳没。海名はしのげ大空インボン会全文故寺。墓所は鎌倉市二階堂の随仙寺。同年、恋人たちとは、マシギを原作として脚色した作品が主演。根津人八、恋人たちとして TBS によってテレビドラマ化される。長男で日本料理人の立原牛尾は東京都渋谷区に、 解析料理、立原を開くとともに、父、立原正明が収集した、美術品などについて、美の名残、立原正明の骨董他を出版した。三つは夫人、三木は娘で、各階層録を書いている。孫はカメラマンの立原継持。ありがとうございます。